っと待って、くしゃみ出そう。ああ。やっと出たわ。小銭とレシートの鼻ムズムズする。唇濡らすっていうか濡らす。いやー渡ることですよ。何としてでも止めなければ。必ず私が事件を解決します。お任せください。失礼。なんか言ってたらくしゃみしちゃったけど。なんかもう挑戦すらしてなかったかも。いやはい、今日の配信こんなもんかな。ちょっと待って。いや、くしゃみしてしゃかんが。ちょっと待って、くしゃみ出る。だけどチャットいやないかもしんない。やばい、くしゃみ出る。こらえた。ムズムズすんだよな。くしゃみがこれかな。ちょっとやべえ、くしゃみ出そう。
あ、やばい。危ねえ。やべえ、くしゃみ出そう。あ、乗り越えた。危ねえ。いや、くしゃみですわ。不便だと思う。くしゃみですわ。なんでな、くしゃみですわ。大丈夫だわ。